は食らわないし、誘発させやすいから天心が勝つということですか。つい格闘技 TV 天才始まりました。天心文川です。というわけで本日は格闘技 NG コード5戦、はい、天心といえば打撃のカリスマということで、まあ、ザ・マッチ2022が近づいておりますので、まあ、そこでね打撃の見方とかっていうのをちょっと散々やってきたんですが、まあ、これさえ分かっておけばどっちが勝つとかどっちが負けるとかっていうのが分かる NG 行動5選っていうのをねちょっと今回考えてきたので、うん、まあ、これをちょっとね皆様に知っていただいてより楽しく見ていただこうかなと思っております。はい、かける天心で試合を見てるときにどっちかがこの行動をしたらもう負けるなと、はい、そうです、そういうことですな。これが実質勝敗予想ということです。そうです、はい、そこにつくつなげようとしないのかこれどっち勝つとか言うと荒れるんですよ。いやでもね、どっちが NG 行動するかっていうだけの話です。最後にちゃんとそれも聞きました、うん、どっちが NG 行動するかそうそうそう実質勝敗予想なんで、そうですね、はい、まあまあじゃあそういうことにしておきましょう。はい、はい、というわけで早速いきたいと思います。はい、じゃあというわけで一つ目いきたいと思います。一つ目ですね、足を揃えて正面を向くというところになります。まあだからまあ基本的に戦う時ってしっかりこうね片足下げて体を切って構えるわけですよ、うんうん、なんでこうするかっていうと、こうすることによってこのボディのね、ダメージとか、あとはこう真正面が攻められた時の耐えですね、しっかりグッと踏ん張って押されないようにするとか、うん、っていうところっていうのがしっかりできるんですけど、足揃えて正面向いちゃっただけで、まあ、ボディの前蹴りとかそういうのも食らいやすいですし、まあ、MMA だったらタックルとかもね両足で抱えられちゃってパッと持ってかれちゃったりとか、うん、であとはとにかく押されるのに弱いんですよ、プレッシャーに、うん、なっちゃうんで、まあ、そういう時に、まあ、こういうねしっかり構えっていうのはまず大事ですよと、はい、で意外とまあこれって当たり前かなと思うんですけど意外となりやすかったりするんですよね。その選手によっては割と正面向きに構えてる選手とかも割といますし、ムエタイの選手とかって割とこう正面っぽいんですよ。ああ確かにムエタイそういうイメージあります。そうなんですよね。そうするとちょっとレスリング的には意外と弱かったりとかするところもあるんで、まあ、その転向するときにそこの修正とかをしたりとかっていうところ少しあるかなと思います。うんうんうん、まあ、MMA も含めてちょっとまあ格闘技にこういうことすると大体ダメですよっていうところなんですね。うん、はい、2つ目、ガードを下げるですね。まあ、まあ当たり前だろうと思うんですが、まあ、この時のガードを下げるっていうのはいろいろ意味がありまして、で大体みんなガード上げて最初構えてるんですよ、うん、まあ、これも当たり前なんで、まあ、そこはもう言わずもがななんですが、結構ボディを狙ったりとかっていうの動きってあるじゃないですか。あれって一発で決められないのに何でやるかっていうと、まあ、ボディで倒すって意味合いもあるんですけど、ガードを下げたいって意味合いもあるんですね。なので、まあ、ボディでこう効かせてガードを下げていくとかっていうこともあります。であともう一つはガードってこういう風に下がってる時はいいんですよ。だけどこう下がってたらダメなんですよ。なんでかっていうと、こうしてると一挙動で一関節でこうやってガードができるんですけど、こうなってると、まあ、すごく簡単に言うとですよ、1、2っていう動きになっちゃうんですよ。この動きって結構人間とっさにはできないんですよね。本当に瞬間的に来るハイキックに対してこう関節をたくさん使って動かすっていうのって結構難しいんですよ。まあ、意外とこれ多いんですけど、こういう風に構えちゃって、まあ、素人の方とかは特にですね、こう構えちゃってバコーンってもらっちゃうっていうのは結構その構えによってよると。だけどまあ例外としては伝統派の人って意外とこう構えてるじゃないですか、はい、あの人たちはこう出入りとかがすごくうまいんで、まあ、こうやってガードして避けるというよりは出入りでしっかりディフェンスしてるみたいなところがあるんで、まあ、そこはちょっと例外にはなるんですけど、基本的にガード下げるにしてもこう構えてないと危ないという、うん、なるほど、ところは意外とちょっと、まあ、知らないところかなと思います。なるほど。結構ずっとあれですね、試合中もガードを上げ続けるのも、うん、難しいことがあるんですよ。あ、結構ね、疲れるんですよ。そう、グローブが、まあ、オープンフィンガーだとまあそんなことないけど、うん、ナオンスとかって決まってるんですよ、キックボクシングとかボクシングとかって。だからあれを上げてるだけでも結構疲れるんですよ。あ、そうなんだ、うん、そうなんです。疲れてるんだ、なるほどね、うん、そうで、こうしかもボクシングとかってよりこうしっかり肘上げて構えなきゃいけなかったりするんで、うん、そうするとよりね、きついかったりするんですよ。なるほどね。そう、だから徐々にこう素人の方だとこう下がってきちゃって、ボコンみたいなのは結構あるかな。うん、プロでもやっぱ疲れてくると、うん、そういう人もまあいたりする。まあ、プロだったらそこまではいないけど、うん、そうだね、疲れやすかったり、スタミナあんまない選手とかだと、そういうこともまあ多少あるかなと、はい、感じあります。はい、3つ目、顎が上がるですね。うん、まあ、これは、まあ、初心者の方にちょっと多い方かなとは思うんですけど、うん、この顎上がると何がいけないかというと、顎上がるとこう体の連携ってあるんですけど、こう構えてると体がしっかりこう締まってこう力が入りやすいみたいな構え方があるんですけど、顎を上げるだけで一気に力が抜けちゃうんです、うん、人間の体って不思議なことに。なので、なんかこう例えば人を持ち上げるときに、こうこのままだと持ち上げられるけど、顎を上げた瞬間に持ち上がらなくなるみたいなのが、最近 TikTok でもちょっと流行ってるんですけど、うん、そうそうそう、本当に持ち上がらなくなるんですよ。女性とか子供でもこう顎を上げた瞬間に上がらなくなっちゃうみたいなのが実はあって、
して、こうアフォア上がるって結構ね、疲れたりした時にも結構いいかなっていう。疲れてくると、どうしてもこう、軌道を広げて呼吸吸おうとしすぎて、アフォア上がっちゃうみたいなこと結構あったりするんで、まあそこまでプロでは少ないかもしれないですけど、意外とある行動かなっていう。でさらに、アフォア上がっちゃうと、こうもちろんアフォア狙われやすくなるんで、結構アフォア引け、アフォア引けっていうのは、こう引いとくことで、まあ遠くもなるし、もらった時にこう体で受け止めることができるんですよ。だからそのもらってもこうそこまで持ってかれにくいとかとこもあるんで、この顎を上がっちゃうのはすごくやばいですね。で4つ目、片足が上がるですね。人間の一番バランスの悪い立ち方っていうのがありまして、それは何かっていうと片足なんですね。片足立ちになった瞬間に人間って一気にバランスが悪くなるんですよ。で結構これってやりやすくて、でなんでかっていうと、こうボディとか回った時にこう足上げてガードしたりとかするんですよ。だんだんね、こう相手の技がちょっと怖かったりとかすると、意外とプロでも足上がっちゃってこうガードしようみたいな人が結構多くて、結構こう、ね、片足上がるっていうのは試合中でもプロの試合でも割と見られるところになります。だけどこれやっちゃうとそれこそ持ってかれやすいんですよ。バランス崩しやすいんで、一気に劣勢に立たされることが多かったりとか、でこれでね結構足上がって亀になっちゃうみたいなことは結構多いんで、これはねちょっとね意外と覚えておくと分かりやすいかな。あれですよ、でも1番と4番って大体の選手はでも大体そんな感じですよね。片足大体こう上げてるじゃないですか、上体の人って、はいはい、正面に向いてって戦ってるじゃないですか、はいはい、まあ、ガード高いですよ、うん、はい、結構ね上体の人あれですね、大丈夫なんですかね。別にこの片足上げるのもディフェンスというよりはフェイントで上げてるんですよね。ああ、ちょいちょい上げてるよね、これ。そう、前足の、そう、前蹴りますよっていうフェイントで上げてるんで、またちょっと意味合いの使い方も変わってくるんで。なるほど、はい、それは OK ですね。そうなんですよね。で、あとまああとは浮くってことですね。要はこう体がこう浮くんですよ。浮くとそれこそこの連携が全部切れてボディ効かせやすくなったりとか、その一気に体のバランスが悪くなるみたいなことがあって、で何の時に多いかっていうと、ハイキック、はいはいはい、来た時に人間ってとっさにその足から体をこう遠ざけようとしてこう体が浮くことって結構あるんですよ、うん、でこれやっちゃうとその後一気にその構えてこうしっかりどっしりしたもんで、この状態だと人間で効かせにくいんですよ一番。だけどこれが一回浮いた瞬間に切れちゃって、こうまあボディも効いちゃうし、足もね力こうしっかり落としてないんで効かせやすくなったりとか、あともうハイキックもねこう浮いちゃうと体固まるんでもらいやすくなったりとか逆にしちゃうことがあるんで、まあ、片足上がるとか浮くとかっていうのはすごくまあこうプロの方でも多いんですけど、大体これで崩されて負けていくみたいなことが多いんで、まあ、ここはねしっかりこう気をつけた方がいけないかなっていうところになります。これどういう時に起こるんだっけ、片足が上がるって。まあ片足上がる、まあ、ボディ効かされた時が多いかなっていう。ボディなんだ。うん、ボディ効かされてなんとかこう足で遠ざけようとか、こう体をこうお腹を守ろうみたいな時に、うん、まあ、結構片足は上がりやすいかな。なるほど、ね、はい、で5番、体幹がブレるですね、はいはい、でこれはちょっとあのレーダーチャートでスタミナのところでもよく話をしていて、体幹がブレちゃうとスタミナないですよみたいな話をしてるんですけど、うん、まあ、そもそもその体幹って何なのかっていうところなんですけど、まあ、これちょっと伝えるか分かんないんですけど、この体幹ってまあこの腰のあたりですね、腰のあたりがこう横にブレちゃうと体の力が一気に入らなくなって、攻撃とか弱くなっちゃうんですよ。なんでかっていうと、こう踏み込んでこう体の力っていうのをここの例えばパンチだったらパンチに全部伝える、蹴りだったら蹴りに全部乗せたわけですよ、うん、だけどこの横に体がぶれちゃうことによってこっちの力とこっちの力が働いちゃうんですよ。なるほど、なるほど。そうすると一気にパワーが分散して全然こう強い攻撃が打てなくなるっていうのは結構あって、でそんなやついいのかと思うんですけど、これも割と多いですね。プロの人でも割と体幹ぶれちゃうみたいな人結構いたりするんですよ。で疲れてくると結構起きやすいものでもあるんで、最初は良くても後半なんかこうちょっとうねうねしたみたいな選手ってのは意外といて、なので、まあ、この体幹ぶれるとこの辺は意外とプロでもあるかなっていう。仕事目には分からないぐらいのプレーなんですか。ああ、そうですね、やってる方はすぐ分かるんじゃないかな。割と中級者レベルぐらいだったら、あ、体幹ぶれてんなとか、へー、なんかちょっと分かると思うんですけど、初心者の方にとってはちょっと分かりづらいかもしれない。大げさに言えばこう腰がね横にぶれながらパンチ打ったりとかこう蹴り打ったりとかっていう時はまあ、よくないし、構えててもなんかこう腰が引けるもそうですね、腰が引けちゃうのも体幹ぶれてることになっちゃうんで、うん、で逆にそっちってのもダメなんですけど、まあ、そういうこう腰のこうポジションっていうのがこう適正な位置にあるっていうのが、一番いいんですが、そこがぶれちゃうと体幹がぶれてるっていうふうにというんで、ここはちょっとね中級上級者向けの、まあ見方になっちゃうと思うんですけど、まあ、これが分かるとさらに、まあ、この選手ちょっと勝つのかなとか、この選手はもう負けちゃうなみたいなのが分かる、うん、だからノエリ選手とかはとにかくこの体幹がぶれないわけですよ。なるほど、とにかく最初か最後までこの体幹をキープしながら戦い切るみたいなところっていうのは一番持ってるかなっていう。ノエリ選手この5つとどれも当てはまらない。そうなんですよ、絶対これやんないわけじゃないですか。あ
れですよね、やっぱその相手に聞かされたりとか、うん、その試合すごいきついじゃないですか、うん、まあ、スタミナきついですけど、やっぱ基本姿勢をずっと守り続けるっていうことですね。そこですね、うん、そう、一番強い人ってのはとにかくブレないってことですね、うん、この NG コードをとにかくしないっていうことを続けられた人は勝つっていう感じですね、うん、まあ、よくこれ何回も将棋叩いちゃうんですけど、将棋ってかっこいいあるじゃないですか、うん、かっこいいさえ崩れなければ負けなきゃです、王様取れなきゃ、ね、うん、なので、まあ、こういうところさえしっかりやらなければ勝てますよ、なるほど、で逆にこういうとこやると、まあ、負けにどんどん近づいていきますよみたいなことがちょっと分かっていただけると面白いかなと。これやらないためにはどうしたらいいんですか？まあ、スタミナとフィジカルをとにかくつけることと、あとはもうスパーリングをとにかくして、ハイキック来た時になんか浮いちゃったりとか、ビビって浮いちゃったりとかっていうことがまあなくなっていけば、まあ、基本的には少なくなってくるものではあるんで、スタミナとかフィジカル、そういうところで大事なんですね。そうなんですよ。ザマッチ近づいてきてると思うんですけど、はい、近づいてまいりました。あのタケルと天心の試合でも重要なのがこの NG 行動、これやらないっていうのも重要だと思うんですよ。そうですね。でどっちがこれやらないで貫けると思いますか？それ俺今言わせようとしてます俺に。いやもうそれはもう全格闘技ファンが気になる。俺これはずっとこれあのぼやかして過ごしてきたから、なんとか。いやいや大丈夫ですよ、別にこれ勝敗の話してないんで、うん、どっちが NG 行動してしまうかっていう話してるだけなんで。逆にどっちだと思いますか？いや私はあれですよ、やっぱツイッターとか見てても、はい、バッキバキじゃないですか、竹内選手、うん、はいはい、でも竹内選手はやっぱりあのフィジカル的にも、ああなるほど、うん、確かにフィジカルは確かに違う、ブレないだろうなって気がする。あフィジカルとスタミナ、メンタルって面で見るとやっぱり竹内選手のブレない、レーダーチャート的にも高いし、そうそうそう、こういう行動しなさそうだなっていうのは、そうそうそう、あとやっぱり素人目で考えると、はい、やっぱりパンチ主体の選手の方がこれずブレないと思うんですよ。なるほど、キック主体の方がやっぱり軸がブレたりとか、やっぱバランス取るの大変なんで、なるほど、なるほど、でそう考えても、まあ、竹内選手の方がブレないかなと思いますね。でも天心選手の場合、そもそも攻撃が当たらないからこういう事態に陥らない、うん、そういうことかもある。あ確かにね、うん、あ確かに、まあ、そういうのやんなくてもいいって言ったら、そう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 、あとはね、蹴りが上手いからこう浮かせるみたいなことはさせやすいかもしれないですね。相手をこう上の意識をさせてとか、そういうボディの意識をさせてガードをちょっと下げたりとかっていう行動させやすいのは天心選手かもしれないですね。なるほど、天心の方が食らわないし誘発させやすいから天心が勝つということですか？いやだけど武尊選手はブレにくいですしディフェンス力が高いのでフィジカル強いのでこれをしやすい、はい、なるほど、なるほど、はい、じゃあ、レジ行動 しないのは武尊選手、はい、だけど天心選手はまた別の要因で誘発しやすいのは天心選手です、ね、誘発しやすいのは、はい、というわけでこの辺りで、そこの勝敗戦でね、やるとこからと、はい、思います。では次の動画で会いましょう。バイテン。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。みんな知ってた？セカンドチャンネルやってるよ。天水ファンに見てほしい動画がわっさわさー。